あ、でもご家族は一緒の方が。その子供たちの後ろにタムさんが入るかですかね。あ、タムさん。はい。子供たちの後ろにタムさんが入るだそうです。荒北仮面が怖いって。入ってます。あ、でも後ろから取んなきゃいけない。そうか。大丈夫です。そしたら私に姉さんが後ろにいるんで、あ、はい。優勝とかね、バスああ、わかります。お願いします。今あそこで食べたニュースで冷たくて気持ちいい。はい。
考えたら後ろ3台ビアンキの方がかっこよくないですか？ああ。
今喉が乾いちゃったんですが、呼吸もお願いします。多分もうすぐだと思います。ああ、本当だ。ありがとうございます。確かに。荒北仮面。
はいどうぞ。これはちょっといいかちょっときつい。これまで乗り慣れてる人だからちょっとよく。もう今全部ワイドリムだから。